望月凛です。今回はアム編集部の書かれた童貞の疑問を解決する本を解説していきます。ちなみに童貞とは物事の考え方が自己中心的な人だ。自己中心的？ああ、経験が少ないため物事を自分の都合よく解釈している。それは俺たちは捨てられないんじゃなくて捨ててないだけとか、童貞も守れない男に何も守れないんですよなどと意味不明な供述をすることからもよくわかるだろう。確かに童貞は幻想の中に生きてるからな。今日の授業を受ければ童貞の幻想をぶち壊し現実を知ることができるようになるだろう。それでは早速授業を開始する。心して刮目せよ。一つ目の疑問は、僕のことを好きになってくれる女の子はどこにいるんですか？だな。結論を言うと、いない。まず童貞は、自分から動かなければ、何も起こらないことを知ることから始めなければならない。ゼロであることを自覚してから、すべては始まるのだ。これだけ言ってもまだ、心のどこかに女の子から声をかけてきてくれるんじゃ、という甘えがあるのなら、それを排除しろ。わかりました。ゼロですね。ああ、まずは女の子に、笑顔で挨拶するだけでいい。拒絶されないのであれば、少しずつ会話をしてみるんだ。次は、よく目が合う女の子がいるんですけど、僕のことが好きなんですか？だな。違う。断じて違う。勘違いだ。人というのは、物事をついつい自分に都合のいいように解釈してしまう癖があるんだ。たとえ目があったとしても、その女の子は何も思っていないことがほとんどだし、なんでこっち見てんの？と警戒している可能性すらある。次は、LINE の既読はつくのに、返信がないのはなぜですか？だな。うざいからだ。基本的に LINE は、一通で十分だ。その返信スピードで、大体自分のことをどう思っているのかがわかる。二日後ってことは。まあそういうことだ。次に行こう。次は、デートってどう誘ったらいいですか？だな。食事に誘え。飯か。ああ、もうちょっと正確に言うと、笑顔で挨拶して、拒絶されなければ話してみる。そしていい感じに盛り上がったら、食事に誘うんだ。これは営業でも何でもそうだ。挨拶、雑談、商談のステップを必ず踏む。挨拶の段階で拒絶されたら、それは無理だ。なるほど。ちなみに、ディズニーランドに誘うのはダメですかね？観覧車乗りたいんですけど。いや、ちょっと待て。え？初デートで観覧車？ないだろう。なぜです？だってお前が暴漢だった場合、女の子死ぬだろ。なんでまだよくわからない奴と密室になるんだよ。刑務所かよ。いやいや、俺は暴力なんて振るいませんよ。それを理解してもらうためにまず、食事に行くのだ。そういうことか。ああ、そこで、この人いいかもってなったら、その先に行けばいい。でも、食事に誘って断られたらと思うと怖いんですけど。うん。ただそれは気負いすぎだ。ただの食事だ。別に付き合うわけでも好きと言わなきゃいけないわけでもない。食事に行ったら案外好きじゃないと気づくかもしれない。それはそう、服を試着するようなものだ。服の試着？ああ、試着するように女の子を飯に誘え。服でも1回試着して買うより10回試着してその中からいいものを1つ決めた方がいいに決まっている。お前は試着もしていないのに買うかどうか迷っているのだ。そうか。まずは女の子に笑顔で挨拶して拒絶されなければ会話をして試着するように食事に誘ってみよう。次は、好きってどういう気持ちですか？だな。相手の喜ぶ顔が見たいと思うことだ。喜ぶ顔？ああ、美味しいものを食べた時に今度一緒に食べたいなとか、綺麗な景色を見た時に彼女に見せてあげたいなと思うことだろうな。まあ好きと愛はまた違う感情だが、喜ぶ顔が見たいという感情は相手に何かをしてあげたいということだから愛に近い感情だ。なので、この子の喜ぶ顔が見たいと心から思って行動できるのであれば好きってことなんだろうな。逆にめんどくさいなとか思う場合は別に好きじゃないんだろう。次は、食事代はおごった方がいいんですか？だな。最初はおごれ。まずデートにどちらが誘ったのかによる。もし男性側が女性を誘っているのであれば、相手の時間をもらったわけだ。であれば、食事代ぐらいは払った方がいいだろう。その他にも、男性が食事をおごった方がいい理由はいくつかある。まず絶対に、割り勘にしてくる女性はそもそも、こいつに借りを作りたくねえ。とか、おごってもらうとまた変なこと頼まれそう。と思っている女性なので、その時点でアウトだ。さっきも言ったが、好きとは、相手の喜ぶ顔を見るために相手に何かをしてあげたいということだ。店を決めてお金を出すという行為がまさにそれだろう。だから相手の女性も自分のためにお金を使ってくれたという事実が嬉しいのだ。でも毎回払わなきゃいけないんじゃお金ないですよ。うむ、とりあえず初回だけでいい。え、そうなの？ああ、相手が大人の女性なら、じゃあ次は私が払いますね、と言ってくれるだろう。もしこれを言われたら、2回目のデート確定だ。次は、ありかなしかはどこで判断してるんですか？だな。
見た目だ。分かってたけど。ふむ、これは予備校講師である林修先生も言っていることなんだが、女性というのはありなしのフォルダを持っていて、男性を一目見た瞬間にどちらかに振り分けているんだ。恐ろしいな。ここでなしフォルダに入ってしまうと一生出てくることはない。ただの空気と同じ扱いになる。だから最初にまず笑顔で挨拶して拒絶されないかをチェックしろと言ったのだ。なるほど、ここに繋がってくるのか。ああ、笑顔で挨拶してなしなら拒絶される。拒絶されると雑談は無理だ。そして雑談ができないということはもちろんデートに誘うなんて不可能なんだ。そこに入らないために男性は常に見た目を清潔に保っておかなければならない。清潔感か。ああ、ヒゲを剃り、ヨレヨレのシャツを捨てて、ボサボサの髪を切り、だらしなくしないことだ。とにかくだらしなさそうなだけで 100% なしになる。だから女性も少しでもよく見られるように美容に気を使っているのだ。今は男性も女性並みに美容に気を使う時代だ。ありのままの私を好きになってくださいなんて甘えだぞ。曲だってすごい編集されているし、女性だって化粧しているし、パンだって美味しくなるように小麦にいろんなものを練り込ませているわけだ。少しでもありに入るように見た目の清潔感を徹底して保つ必要があるのだ。次は結局付き合うって何をするんですか？だな。セッションだ。セッション？ああ、付き合うとは今まで一人でやっていた食事、散歩、映画鑑賞などいろんなことを二人でやって、面白かったね、美味しいね、気持ちいいねと共有することなんだ。それはまるで一人のギタリストがベーシストと出会い、お前いい音鳴らすじゃねえか、俺とセッションしないか、これがある意味付き合うってことだろう。そして結婚という名のバンドを組むわけだ。なるほど。もちろんセッションしたら一人よりももっと楽しいってなることもあるし、逆にお前とは合わないわってなるかもしれない。もっとこうしたらと言ってチューニングし合ったり高め合ったりすることもあるだろう。とにかく今まで一人でやっていたことを二人でやる、それが付き合うということなんだ。次は女性の胸をチラ見してしまうんですが、バレてるんですか？だな。バレてるぞ。マジか。ああ、バレバレだ。冬の寒い時期に女子高生の足をジロジロ見ているのもバレバレだ。しかも童貞ほどバレやすい。この本には女性目線の素晴らしいアドバイスが載っている。それがぐっと我慢することだな。我慢？無理でしょう。ああ、もちろん男の目が自分の意思とは関係なく女性の胸や足を目で追ってしまうということは女性側も理解している。しかしモテたければ我慢だ。というのはある程度女性経験を重ねてきているモテる男性はチラ見を我慢しているのだそうだ。次は童貞であることを女性にカミングアウトした方がいいんですか？だな。性行為が見えてきたら言うといい。ただ聞かれてもいないのに俺童貞なんですよねっていうのは絶対にやめておけ。寒いだけだから。笑いを取るためにバキバキ童貞ですっていうのもダメですか？ダメだ。それは友人がトイレから帰ってきていきなり大でしたと言われるようなものだ。そんなこと言われても知らねえよで終わる。なるほど。女子もリアクションしづらい。そもそも気にしすぎなんだ。でもなんで性行為が見えてきたら童貞であることを言った方がいいんですか？うむ、なぜなら童貞は慣れていないからぎこちないものだし、何より体が思うように動かないはずだから最初は気持ちよくもないだろう。だからカミングアウトして痛いかどうかチェックしながらゆっくり進めていくんだ。どんな感じですか？実は俺童貞なんだ、でも精一杯頑張りますとスマートに言うのがいいと書かれている。どれくらいで付き合うんですか？だな。いつでもだ。いつでも？ああ、お前はおそらく形式にとらわれすぎているのだろう。男性は物事を論理的に考えるから無理もない。2回目のデートで手をつなぐ、3回目のデートでキス、4回目のデートで性行為、そして付き合うみたいなロジックで考えがちだ。違うんですか？ああ、そもそも人は生き物。初日にフィーリングがあって付き合ったり、3回目のデートで付き合ったり、付き合うまでに1年以上かかったりする人もいる。そう、それは商品を買うのと似ている。商品？ああ、iPhone を即断即決で買う人もいるし、3日で買う人もいる。ちょっと様子見して何回か店に足を運んでから買う人もいる。その違いだ。どのくらいで付き合うのかなんて考えるのはやめよう。大事なのは2人のフィーリングだ。これだと思うその気持ちを大事にするのだ。それでは今日の授業は終わりだ。ありがとうございました。